2014年4月ドラマ、木曜日夜10時、フジテレビ系列、木曜劇場、続、最後から2番目の恋、こと鎌倉を舞台に大人の青春を描いたドラマ、待望の続編が登場。ということで、公式サイトのイントロダクションによると、2012年1月クールの連続ドラマとして放送され、好評を博し、続編を期待するファンからの後押しを受け、2012年11月にはスペシャルドラマとして放送された最後から2番目の恋、その大ヒットドラマが続最後から2番目の恋とタイトルを改め、4月から連続ドラマとして登場。最後から2番目の恋は2001年 NHK 連続テレビ小説チュラさんで向田邦子賞、橋田賞を受賞し、その後も話題作を数多く手掛けてきた岡田義和さんの秀逸な完全オリジナル脚本を、ダブル主演の小泉京子さん、中井貴一さんをはじめとした芝居達者なキャスト陣が見事に演じ切った恋を軸とした大人の青春を描いたドラマです。2012年1月から3月まで放送された連続ドラマ終了後には、小泉さんが第49回ギャラクシー賞テレビ部門個人賞や放送文化基金賞番組部門演技賞を受賞。さらに番組としても同じく放送文化基金賞テレビドラマ部門番組賞を受賞するなど、数々の賞を獲得し高い評価を得ています。そして2012年11月のスペシャルドラマ化発表の際に、ドラマの放送が終わっても和平さんと千秋さんの毎日はずっと続いていたのですとコメントしてくれた小泉さんの言葉通り、何よりドラマに登場するキャラクターたちのリアリティを大切にして作られてきた本作、好むと好まざるとに関わらず、ある種強制的に何かしらの変化を求められる現代において、続最後から2番目の恋が描いていく相変わらずの日々は、まさに大人の大人による大人のための偶話とも言えるでしょう。心のどこかに寂しさを抱えながらも日々を懸命に生きている大人たちに送る続最後から2番目の恋にご期待ください。そうそう、本当にね、同世代のおじさんおばさんにとってはね、あるあるっていうところが本当に多くてね、すんなりドラマの世界に入り込んでいける、まあそこが楽しかったね。で、改めて登場人物のキャストプロフィール、まずは小泉京子演じるテレビ局のドラマプロデューサー吉野千秋、48歳、性格は明るく世話好きの姉御肌で誰からも好かれる反面、かなりの毒舌家で和平から元ヤンキーと言われるほど柄が悪くなることも、典型的な仕事人間で結婚や家庭生活とは無縁、同じ独身の女友達との話題はもっぱら健康や老後のこと、入社当時に描いていた仕事と家庭の両立という未来像とはかけ離れてしまい、将来への不安を感じた頃にゆっくりした時間を過ごせたら何か変わるかもと鎌倉の古民家で一人暮らしを始める、和平をはじめとした隣の長倉家の個性的な面々と出会い、彼らと正面からぶつかり合いながらも新たな暮らしを手にしていく、一時新平とは恋人同士の関係に発展するも別れる、和平とは話せばすぐ口論になるなど喧嘩が絶えないが、なぜだか馬が合う、一方中井貴一扮する鎌倉市役所観光推進課課長長倉和平52歳、長倉家の長男で両親が早くに亡くなったため兄弟の親代わりとして一家を支えてきた、妻とは死別し一人娘のエリナがいる、気まじめすぎる性格で理屈っぽいところや説教臭いところがたまに傷、千秋と会話しているとついつい細かい部分が気になってしまい、そのことを指摘しては千秋の怒りを買い口喧嘩になってしまうということを繰り返している、近頃はめっきり体力の衰えを自覚しているがゆえに、年齢のこととなると女性の千秋より敏感に反応してしまう、家庭でも職場でもかなり個性的な人々ばかりに囲まれて彼らに日々振り回されている、千秋と出会い久しぶりに恋の感触を思い出してゆく、そして長倉家の次男長倉新平38歳に坂口健二、双子の弟、自宅を改装しオープンしたカフェの店長、明朗快活な上に料理はもちろん家事全般をそつなくこなす、かなりのフェミニストなものの、幼い頃から深刻な病を患っており、いつ倒れてしまうかわからないため特定の女性と付き合うことを避けてきたが、千秋と出会い考えを改める、千秋とは別れたものの、その性格同様にフランクな関係を続けている。続いて長倉家の次女長倉真理子38歳には内田由紀、新平の双子の姉、極度の人見知りで人の何気ない言葉に深く傷ついてしまう繊細な心の持ち主、しかし千秋との出会いがきっかけで徐々に変わっていく、千秋にその個性を買われ、同じドラマチームで働き出し今では脚本家を目指している、千秋に恋をしている。さらに長倉家の長女水谷紀子48歳に飯島直子、専業主婦、自己中心的な性格で人の話はほとんど聞いていない上に口うるさい、
夫の広幸や息子の翔から家政婦くらいにしか思われていないことに嫌気がさし、毎日のように実家の長倉家や千秋の家に入り浸っている。その他、のり子の夫水谷広幸に浅野和幸、息子水谷翔に田中王が、和平の娘長倉恵里奈には白本彩奈、和平の部下田所勤に松尾悟、同じく大橋智美に薩川愛美、千秋の部下 AP の三井さんには久保田真希、同じく武田誠に坂本誠、飯田ゆかりに広山琴葉、千秋の独身仲間荒木恵子に森口博子、水野翔子に渡辺真希子、そしてクレーマー爺さんの一条さんには織本純吉と、まあおなじみの顔ぶれが勢ぞろい。でさらに新キャストとして長谷川京子、加瀬亮、柴田理恵も出演ということで、とにもかくにも続最後から2番目の恋、楽しみにしたいと思いますね。